はい。もう飲みます。嘘おっしゃい。まだいくらも飲んでやしないじゃないの。ダメね。これくらいのお酒で根は上げてちゃ。第一、あんたは気が弱すぎるわ。だから愛子さんなんかに振られちゃうのよ。もっと強気にならなくちゃ。女ってものは受け身でしょ。だから、しっかり抱きしめてくれるのを待っているものなのよ。わかったわかった。よくわかりました。わかった？女の良さはね、顔や姿じゃないと思うわ。顔はどんなにマスクっても。時彦さん、あんた何してたの？ゆりさん、不思議なとこでお目にかかったわね。不思議なとこでお目にかかったわね。あんたもようのこのこどこへでも出てくる人やな。悪かったわね。あんた少し約束が違いやしないの？約束？
とぼけんのよしてちょうだいよ。君たちそう揉めないでくれよ。あんたもあんたじゃないの。私の顔を潰すつもり？いや違うよ。僕はちょっと誘われただけなんだよ。誘われたって断るのが当然よ。おちょこ取ってよ。おちょこ。飲むのよしたらどう？どうして私が勝手に飲んじゃいけないの？飲むとまた泣き出すんでしょ？泣かないわよ。泣かないったら。泣かなきゃいいんでしょ？泣かなきゃ。もう聞いた気にしてたまえ。いいわよ。ほっといてよ。ほっといたらいいじゃないの。あんたも親切すぎるわよ。嫌な人ね。いや、僕は何も。知らない知らない。いや、そんなつもりで僕は。知らない知らない。言えばバッカスのナンバーワンでしょ。抜け駆けにあんまりみっともない真似しないでちょうだい。だけど事態は急激に変化したの。事態がどう変化しようと私たちの約束は約束よ。それは時彦さんに愛子という恋人がいた時の話よ。ところが、ところが何の？ところがその愛子という女は時彦さんを振り捨ててよそ行ってしまったのよ。え？別れた？それごらんよ。あんただって私を出し抜きそうな顔をして。出し抜いたのはあんたじゃないの。出し抜いた罰に私にあっさり譲りなさいよ。そうだでしょ。恋愛は譲ったり譲られたりするもんじゃないわよ。だから言ったじゃないの。飲んじゃいけないって。飲むからいけないのよ。時彦様、私がついてなきゃダメな人なのよ。言ったわね。じゃあ私から取るつもり？ええ、私は勝手にやるわよ。じゃあご勝手に。あら？いないじゃないの。